NITE 認定センターは適合性評価に関わるさまざまな業務を行っています。同時に認定業務を行っている独立した組織として認定機関という立ち位置も持っています。認定機関としては IA ジャパンと呼ばれており、インターナショナルアクレディテーションジャパンの略語です。 IA ジャパンは認定機関の国際組織である IRAC および IAF の国際相互承認取り決め IRAC-MRA および IAF-MLA に署名しています。これにより IA ジャパンが行う認定活動は世界に通用するものとして認められています。それでは IA ジャパンが行う認定活動について解説していきましょう。 IA ジャパンは認定機関として国際規格に基づき民間事業者などを認定しています。具体的には構成事業者や試験事業者、環境分析事業者、製品認証機関といった適合性評価機関の認定を行っています。これらはそれぞれ固有の名称がついており、 IA ジャパンでは現在4つの認定プログラムを運営しています。ここからはこれらの認定プログラムについて一つずつ紹介していきましょう。 IA ジャパンの認定プログラム1JCSS は計量法に基づき計測器などの構成を行う事業者を審査・登録する制度です。計測器の適正な構成を通じて産業を支える計測結果の信頼性を確保しています。 IA ジャパンの認定プログラム 2JNLA は産業標準化法に基づき製品の試験を行う事業者を審査・登録する制度です。信頼性の高い試験結果を通じて製品の性能などを証明し、ビジネス拡大や国民・社会の安全に貢献しています。 IA ジャパンの認定プログラム 3MLAP は計量法に基づきダイオキシンなどの特定計量証明を行う事業者、ごく微量の環境物質分析試験所を審査・認定する制度です。ダイオキシン類の正確な計量によって安全な環境維持に貢献しています。 IA ジャパンの認定プログラム 4AZNITE は政策的・社会的認定ニーズに応えて、これまで説明した3つの認定制度で対応できない分野を対象に IA ジャパン独自に認定する制度です。例えば標準物質生産者の認定により化学計測の基礎となる標準物質の信頼性を確保しています。また製品認証機関の認定により鉄道システムなどの信頼性を確保し、安全性・国際競争力の強化などにも貢献しています。このように IA ジャパンはさまざまな認定プログラムの運営を通して試験事業者、構成事業者、製品認証機関、標準物質生産者を国際規格に基づいて認定し、試験・構成データの信頼性や製品の品質を支えています。